はじめまして、堺一文字光秀3代目の田中亮と申します。包丁のことというチャンネルを始めまして、例えばうちの包丁のことだったりとか、食文化について、このチャンネルを通していろいろ発信していけたらと思いますので、これからどうかよろしくお願いします。まず動画ではですね、いい包丁とはについてお話をしていきたいと思います。もちろん包丁、安いものもありますし、高級なもの、高いものもあると思うんですけど、どういったところをもっていい包丁と言われるのかというようなところが、動画を見て伝わればいいなと思いますので、気になる方はぜひ最後まで見てください。よろしくお願いします。ということで、いい包丁とはまず説明をさせていただきたいと思います。我々考えるいい包丁の定義3つありまして、1つが切れ味で、もう1個がメンテナンス性、もう1つがバランス。もうちょっと細かく言うと、切れ味が3つ、入りやすさとか進みやすさ、長切れ、入りやすさと進みやすさすごい似てるんですけど、後ほどご説明します。メンテナンス性、これは錆びにくさと研ぎやすさとかけにくさですね、この3つがメンテナンス性になります。バランスが持ちやすさ、それから力の伝わりやすさですね。これもすごい似てるんですけど、基本的にはいい包丁の定義って使い手が全部決めるものだと思っていて、今言った要素大きく3つ、細かく8つの要素のうちどういうふうに皆さんの点数を分けられるかっていうので、その方の好みが決まるというような形で説明をしてまいります。早速切れ味からご説明していきたいと思うんですけど、切れ味って結構面白くて、日本語でしか成り立たない言葉なんですよね。例えばアメリカとか英語ですよねとか他の外国語とかであんまり味、次元のある表現として、単語がそのまま当てはまるやつってなくて、例えばシャープですとか鋭さみたいな形で置き換えられることが多いんですね。でも日本人はそこに切れ味ですね、味も美味しいまずいだけじゃなくて、甘いとか辛いとか酸っぱいとか、いろんないくつかの指標みたいなので総合的に良し悪しを決めてると思うんですけど、日本では切れ味、切れ方に対してもそういう複数の次元で表現をするぐらい切れ方にこだわる文化があるというふうに言えるかなと思います。でまず切れ味もちょっと分解すると、先ほどお伝えしたように3つあるって言ったんですけど、例えば長切れなんですが、切れ味の重要な要素ですね。これが基本的には包丁の値段だったりクオリティの一番メインとなる価値観になります。要は長切れ、切れ味が長く続くとですね、これが続けば続くほど基本的にはいい包丁とされています。もう2つちょっと厄介なのが、入りやすさと進みやすさですね。これが、結構パッと聞いた感じ同じように思われるんですけど、入りやすさと進みやすさ全然違ってて、食材に当たってから刃が食材に入るまでを入りやすさと呼んでて、で入ってから、切り切るまでですねっていうのを、進みやすさという形で呼んでます。簡単に言うと、入りやすさっていうのは刃先の処理で、結構作っていくことができます。でもう一個進みやすさなんですけど、例えばこれとこの包丁両方ともすごくよく切れる包丁なんですけど、こっちはですね、いろいろ処理がされてますね。土目加工、黒染めとか言うんですけど、3層で作ってるので、どうしても、この鋼だけで包丁を作ったものに比べるとちょっとだけ厚みが出てしまいます。これがいわゆる全鋼ではない、クラッド材だったりとか、3層になっている包丁の厚みですね。どうしてもやっぱり 2.5 ミリとかそれ以上ないと、作れないのが、この作り方になります。もちろん薄くしちゃうこともできるんですけど、そうすると結構鋼切れる部分の鋼材を薄くしないといけないので、ちょっと入った時に頼りなさを感じるような刃になってしまう。例えばこの包丁は入りやすい刃を作ることができても、進んでいく時にどうしても食材の圧力が側面にかかりやすいっていうのが例えばあります。切れ味はまとめると、3要素あって、まずは長切れ、切れ味がどれだけ長く続くかですね。それから入りやすさ、食材に当たってから、刃が中に入っていくまで、それから、入ってから切り切るまで進みやすさですね。この3要素で、大体は説明できるかなと思います。ちょっと補足なんですけど、もう最近はその切れ味、味をコントロールするための、刃の付け方とかまで、追求するような文化も出てきてはいるんですけど、かなりマニアックな世界になる上、結構主観による部分もどうしても大きくなってしまうので、まずは
包丁選びの基本としては切れ味の3要素としてその3つを覚えていただければいいのかなと思います。では2つ目、メンテナンス性についてご説明したいと思います。メンテナンス性は大きく3つまた要素がありまして、1つが錆びにくさですね。ステンレスの包丁がご家庭だったり洋食では今主流で、これは錆びない包丁です。むちゃくちゃ細かい情報もあるんですけど、一旦それは全部取り除きます。もう1つが研ぎやすさですね。結局メンテナンスは必要なので、それがやりやすいかどうかっていうのが、例えば研ぎやすいってことは自分の理想的な刃が作りやすいってことにもつながるので、研ぎやすさっていうのは一つ、メンテナンスいい包丁の要素として数えています。で3つ目がかけにくさですね。でどうしても包丁って金属の板なのでガンって当たってしまうと、かけやすいんですね。特に高級な包丁だとそういう傾向が顕著なんですけど、やっぱりかけない方が、メンテナンスの数だったり手間っていうのは減りますし、かけにくい方がメンテナンスが高い包丁だというふうに言えると思います。メンテナンス性でちょっと数字だったり素材では説明しにくいからちょっとあえて省いてるんですけど、すごく大きく関わる要素として愛着があります。結構だから見た目で包丁を選ぶ方とか、この包丁自分めちゃくちゃ好きなんです、例えば思い入れのある包丁なんですっていうのも、僕はこのメンテナンス性にすごく大きく関わるとは思ってて、結構お客様ですごい気に入った包丁があるんだけど、この包丁はいい包丁なんですか、これを買った方がいいんですかねっていう方いらっしゃるんですけど、そういう時はもう迷わずそれをお求めくださいっていう話をしてます。なぜならば自分が愛着ある包丁だとちゃんと研ごうとか綺麗にしておきたいなっていう気持ちが働くんですよね。なので数値で表せるもんじゃないし客観的な要素もできないんですけど、包丁に対して愛着が持てるっていうのはすごいメンテナンスにとってもいい要素かなというふうに思ってます。3つ目の大きな要素として言ってたのがバランスですね。じゃあちょっと包丁いくつか持ってきてますので、これでもご説明したいと思います。バランスをご説明するにあたって持ちやすさと力の伝わりやすさっていうパッと見た感じわからない言葉で説明してしまったんですけど、シンプルな持ちやすさっていうのは手の形に合ったハンドルかどうかっていうふうにお考えください。例えば普段お使いの包丁、多分こういうやつが主流だと思うんです。ご家庭用だったりとか洋食のレストランとかで使われてる包丁、これで結構手にフィットしやすい形に作られてて、かつ口金がついています。この口金が結構バランスに影響するんですけど、それは後でお話します。昔から日本で使われているタイプがこの刺し絵和ハンドルですねもあります。でこれは基本的にはちょっと大きめですね。洋包丁のハンドルに比べて少し内径が大きくなるんですけど、例えば手の大きい方の方がこっちは使いやすいかもしれないですね。やっぱり手の大きさに対してハンドルがちっちゃすぎたり大きすぎたりすると、使ってる時の違和感だったりとか、狙ったところに包丁を持っていく時にちょっとやりにくさを感じたりとかしやすいっていうのが一つ持ちやすさになります。もう一つが力の伝わりやすさですね。これは形状というよりはどちらかというとバランス、重量バランスですねの話をしてます。例えばこちらですね、口金がついてない包丁があるんですけど、これうちでも販売させていただいているやつですが、結構お値段的にはリーズナブルに作れるのがこの包丁です。口金がついてないのでそこにかかるコストっていうのを抑えられるので、刃を結構いいものにしてても値段を抑えやすいんですね。一方で口金がついてないとハンドルの重心がこの手元に人差し指のところに乗らないっていうのがあって、そういう意味で口金がついた包丁の方がプロの方には好まれやすいかなというふうには思います。ここ溶接しているハンドルとかもあるので、ここは衛生面にも関わってきたりはしますね。和のハンドルなんですけど、これも口金のところに重心が来ないので結構前の方にバランスがきます。だからこれは慣れによる部分も非常に大きいんですけれども、力が伝わりやすいかどうかということでその人によって感じ方が違うので、例えばインターネットとかで包丁を買われる時とかには、ちょっと分かりにくい部分要素がバランスかなと思います。できたらだからやっぱり実際に手に取れるお店で買った方がこのバランスに関しては見ていただきやすいのかなというふうに思います。ということでいい包丁の定義として切れ味
バランス、メンテナンス、この3つでちょっとお話をしてまいりました。本当に使われる方によってどこの部分を重視されるかっていうのは人それぞれです。研ぎ味がいいやつがいいっていう方もいらっしゃいますし、いや包丁なんてバランスが全てでしょっていう方もいらっしゃるので、そこは本当に好きなものを選んでいただけたらいいのかなと。ただ選ぶときに、今の8要素を覚えておくと包丁も選びやすくなるのかなというふうに思います。そのまた切れ味とかバランス性とかメンテナンス性ですね、これが何によってもたらされるのかとか、どういうふうにそれが作られるのかとかっていうのもまた別の動画で解説していけたらと思いますので、続きが気になられるという方がいらっしゃいましたら、チャンネルの登録、高評価、また大阪難波にお店がございますので、僕よりも詳しいスタッフもたくさんおりますので、実際にお店で店員さんに改めて今の話を解説してもらうみたいなのも選ぶ基準としていいですよね。もちろんぜひ難波の道具屋筋のお店までいらっしゃってください。これから包丁のことチャンネルを使っていろんな包丁のことだったりとか、食文化のこととかいろいろ発信していこうと思いますので、こんな話が聞きたいとかっていうことがありましたらコメント欄の方にぜひコメントをいただけたら嬉しいなと思います。それでは最後までご覧いただきありがとうございました。